はようございます。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。まじ雨。ください。3番線の皆さん行きは短い2両編成での閉めるのボタンを押すときには周りのお客様にご注意ください。ベビーカーをご利用のお客様は危険ですので待ってるよ。まだちょっと待ってたから。
電